はい、こんにちは、雑です。今回はですね、名門太陽フェリー1便に乗って北九州は新門司港から大阪南港を目指します。家族で乗船したんですけども、かなりお安く乗ることができました。家族旅行におすすめです。いろいろと面白い映像も入っておりますので、もしよろしければ最後まで視聴していただけるとめっちゃ嬉しいです。それでは行きましょう。ザッツ船旅始まります。今回乗船する名門太陽フェリーは大阪南港と北九州は新門司港を結ぶフェリーになります。こうやってですね、瀬戸内海を航行する船になります。大分方面から新門司港インターチェンジで降ります。新門司港インターチェンジを降りてからだいたい15分から20分ほどでターミナルの方に到着します。毎回ですね、こういうトレーラーの後ろにつくと車が落ちてこないか心配になります。果たして私だけでしょうか。こちらを右折してフェリーターミナルに向かいます。結構ですね、こんな感じで至るとこに看板がありまして助かります。フェリーターミナルはですね、国道から1本入ったところにありますので要注意です。そしてフェリーターミナルに到着しました。同じような航路で阪急フェリーもあるんですけども、阪急フェリーと名門太陽フェリーはだいたい1キロか2キロほど離れてますので要注意です。フェリーターミナルに到着すると誘導してくれます。1便と2便があるんですけども、今回は1便ですので伝えて誘導してもらいました。もう船のパネルが見えてるだけでテンション上がりますよね。そしてここが名門太陽フェリーのすごいところ。なんとですね、事前にカード決済をしてあれば車か降りずに乗船することができます。家族全員で車に乗って乗船することができるんです。20% の割引も効くのでネットでの事前決済おすすめです。港に到着してから5分もしないうちに乗船していきます。こちらの名門太陽フェリー2便の方に新造船が入りましたので、4隻すべて新しい船になりました。居住性がかなり向上してますよ。こちらの船、車両後半がかなり広くてですね、輸送量もかなり増えたんだと思います。今回はですね、私たちはさらに1デッキ下に降りていきます。これがですね、後で悲劇を生むことになるんです。1便ということで夕方の5時に出港して5時30分に到着するんですけども、トラック輸送としては利便性がいいのか車がかなり多いですよね。逆に言うと一般車の方がかなり少ないです。2便の方はですね、19時50分に出港して朝の8時30分に到着するので、一般の方は2便の方が使いやすいかと思います。それではですね、早速乗船していきます。おー、デッキが分かった。あ、こっちでもいいんちゃう。この時ですね、自分で撮影しているので映ってないですけども、キャリーケース20キロと撮影機材を20キロ分の荷物を持ってます。合計で40キロですね。プラスカメラを持っていたので、もう腕がパンパンです。あ、これはちょっときつい。マジか。うわ、あ、ここ駐車場ね。おお。きつい。普通に少し時間がかかってもエレベーターを使ってください。車両後半から階段を上るといきなりエントランスに入ってくるんですね。今回は個室ですので早速鍵を取りに来ました。
ゃあもう一つ目の階です。上がられてください。はいいいよ。よいしょよいしょ。普通にエレベーターあるんですけども、私の場合は撮影がありますので階段で登っていきます。以前はこちら2便の方で乗ったことあるんですけども、かなり久しぶりですので懐かしい感じがしました。和室はですね、選手側の部屋になるのでなかなか歩く距離がありますよ。そしてお部屋に到着しました。はい、お部屋到着しました。紹介します。今回はですね、ファースト J という和室のお部屋です。久々です。2回目なんですよね、実は。はい、こちら和室です。いいですね。だいたい6畳ぐらいでしょうか。4人で使うことができます。こちらでですね、今回1週間前の予約ということで4人と車両1台合わせて26,500円という格安で乗ることができます。こちらファーストというお部屋だったら何でもいいので、洋室でもバスでも両方選ぶことができます。そしてこちらのファースト J のいいところはなんとですね、選手が見えるんです。選手展望なんですね。こちらいいですね。テレビはですね26インチ、こちらで高校の表示ができます。電ケトルとお茶がありますよ。こちらは、緑茶ですね。2、4、6の緑茶は8パック用意されてます。湯飲みもですね4つ用意されてます。そしてクローゼット、こちらにはエモン掛けが2、4、6、8つあります。そしてファブリーズのようなものも用意されてます。こちらにはですね救命胴衣、大人4個子供用1つ用意されてます。なんとですね座布団も4枚あるんですよ。いいですね。机をですね、高校中は真ん中に置いて家族団らんなんかできると思います。高校表示はこんな感じですね。そしてこちら洗面がついてます。洗面にはですねタオルが4枚、あと歯ブラシが4本ついてきてます。ハンドソープもあります。そして使い捨てのスリッパが4つありますね。寝巻きもですね太平洋フェリーのロゴがついたものが一個一個用意されてます。今ですね16時31分なんですけども、17時出港ということであと30分ばかししたら出港になります。先にお風呂はちょっときついので出港してからお風呂入ってご飯食べてにしようと思います。それでは、今日はですね5000円買ってくれました。いいですね。何気に名門太陽フェリー久しぶりで5000円持ってなかったんで嬉しいです。今ですね16時48分になりました。出港12分前ですので最後尾デッキに行こうと思います。行ってきます。廊下が長いんですよね。選手部分なので船尾に行くのはちょっと大変です。これ広いんだっけ、こんなに。心臓線より上階デッキは広いんですね。もうちょっと狭いイメージでした。前には心臓線のフェリー京都がいます。京都はまだ乗ってないですね。京都乗ったんか。福岡がまだです。今ですねボーディングブリッジの方は取り外されて、ホーサーロープ今外されようとしてます。今ドラが鳴ってますね。ちゃんとやるんですね。出港10分前でしょうか。船長さんおった？本当？オーシャン東急フェリーとですね阪急フェリーのフェリーターミナルが見えますね。今ですね軽量のホーサーロープが離されました。後部の方も離されてます。もうですね出港します。今ですね船が動き始めました。ゆっくり出港してます。今出港です。バウスラスター回ってますね。5時出港という早い時間の出港は久々ですね。30分後に阪急フェリーが出港します。手振ってくれてる。車機振り回して手振ってくれるんですね。いいですね。夏休みのサービスでしょうか。こちらの名門太陽フェリー全部で4隻あって同じ港に2隻着くことになってるんですけども、阪急フェリーと違ってターミナルが1個しかありません。ですので1便が出たら2便がバックして更新して
ターミナルに入ってくるんですね。それも見ていて面白いです。一人で2便に乗るときは1便のバスに乗って1便を見送ってから2便に乗るということもやってました。フェリー京都が動き出した。フェリー京都が動き出してますね。更新して港に入ってきます。北九州新門司港はですね、船がかなりたくさん停泊してますので、船が好きな人はちょっと早めに来て見るのも面白いかもわかりませんね。大阪からこっちに戻ってくると、ここら辺でよくイルカと遭遇する。パパ3回ぐらい見た。でもご飯先食べたい。いや、ご飯の話戻った今。いや、イルカの話してたんやけど。パパ、イルカ食べたい。いや、一緒になっちゃってる話が。イルカってなんで食べないの？だって食べるよ。クジラ、食べるとこあんで。おもかち取ってます。お、綺麗綺麗。すごいね、奇跡がむちゃくちゃ綺麗ですね。かっこいいですね。内航貨物船がいますね。復元しました。それではお部屋戻ります。ちょっと雨が降ってきたみたいですね。こうやって外のデッキを歩き回れるのもフェリーの醍醐味と言えます。そういえばこちらのフェリーもタンネルの近くに寄ることができるんですね。瀬戸内港での船は波が比較的穏やかですので、外部デッキがかなり広く捉えてますね。多分ですね、マルスを起動してたら泡が立ってるはずです。この船にはマルスというシステムが搭載されてます。三菱空気潤滑システムというやつですね。おそらく泡の感じはそうだと思います。船の底に気泡を用いて水の摩擦を減らすというシステムです。面白いですね。内航船、コンテナ内航貨物船やな。めっちゃいるやん。船の底に気泡を用いて水の抵抗を減らす。船長の挨拶してます。現在北九州空港沖を大阪南港圏航行中でございます。4条大阪南港には丸5時30分到着予定と丸5時30分。これより先の気象海象の影響並びに安全航行のための速力調整等により有効時間に遅れが生じることがございますので、あらかじめご了承願います。明日の大阪地方の天候は雨とに曇り多いと。そういえば見た？お土産コーナー。そうなん？あれだけでいいんや。そうか。ちょっと安い。1600円。朝ごはんついてくるね、これ。確か。うんまーって書いてある、ほら。一旦好きそうな感じ。マスクケースがあります。大人3人、子供2人。朝もいいですか？はい。4時半やって、早起きや。部屋のフーフーするやつになってる。本当？だいぶ変わったんだね、そしたら。もう巻いたり後ろたりせんといて。馬の生姜煮です。塩焼きそばです。麻婆豆腐です。八宝菜です。豚肉とごぼうのしぐれ煮です。ナスの味噌炒めです。鶏のトマト煮です。南京と枝豆のそぼろ煮です。
エビせんと皮付きポテトです。揚げ物各種です。美味しそうですね。シューマイです。焼きカレーです。カツオのたたきです。南蛮漬けです。枝豆です。こんにゃくです。ミリガーです。野菜です。うどんがありますよ。ご飯と味噌汁とカレーがあります。カレーいただきます。今日はカレーフェアということもあってゴロッと野菜カレーとスパイシーチキンカレーが用意されてます。ハンバーグとこれはなんだな、ナンがありますよ。あとシーフードカレーがあります。ドリンクバー、コーヒーがあります。あとサラダバーですね。夏野菜と豆腐があります。はい、それでは今日のラインナップです。なんとですね、カレーフェアやってたんでカレーが2種類3種類ありますね。焼きカレーも含めて。あとはですね、全体的なちょっとだけ茶色いイメージですかね。それではいただきます。美味しそう。まずですね、スパイシーチキンカレーいただきます。ちょっとスパイス感足してる感じですかね。名前の通り鶏の肉が入ってます。シーフードカレーいただきます。中にですね、エビが入ってますね。シーフードの香りがします。焼きカレーいただきます。焼きカレーもチーズが乗ってて美味しいですね。これではいただきます。カツオたたき、結構久しぶりにレモンタイオフリの夕食いただいたんですけど、家族と一緒にいるのもあるかと思いますが、以前よりグレードアップしているような感じがしました。心臓線も入ってかなり気合が入っているのが分かります。ぜひですね、盛り上がっていきたいですね。ビールをですね、いただきに来ました。500円です。わさひですね、ここは。またビールいただきます。乾杯。美味しい。はい、デザート取ってきました。コーラフロートですね。いただきます。美味しい。さらに追加でお餅をいただきます。お餅ですね。いただきます。はい、いただきました。ごちそうさまです。片付けます。
時半か。はい、ご飯食べ終わって外に出てきました。あちらが姫島ですね。右上に国東半島が見えてます。今日は少し雲が出ていてちょっと幻想的な雰囲気です。それではお風呂に入ってゆっくりしたいと思います。左舷はですね、山口が見えてるはずです。上沖って感じですかね。あ、内航船もいますね。後部は夕焼けです。パンネルからぐるーっと見ますと北九州市山口県あたりがぐるーっと見えて、おそらく宇部湾沖、内航貨物船がこうまっすぐですね並んで入ってくるような形です。ということでお風呂に入ってきました。こんな感じの浴槽ですね。こちら以前にですね停泊中に撮影させていただいたもんなんですけども、浴槽とか広くてかなり気持ちがいいお風呂ですよね。シャンプーとリンス、コンディショナーが常備されておりまして、タオル1枚あればお風呂に入れます。お風呂上がりに売店に飲み物を買いに来ました。本当に種類が豊富で助かります。はい、来島大橋通過直前ですので外に出てまいりました。結構ですね内航貨物船が行き来してますね。狭い海峡で潮の流れも速いということなんで、結構ですね注意して行かれていると思います。星が見えてますね。見えるのかな。ちょっと星を映します。空こんな感じ。若干星が出てるかなという感じですね。後部はもうですね、広島県沖を航行中ということで、もう四国の沿岸部はだいぶ暗いです。石油コンビナートが見えますね。磯感度爆上がりなんでちょっとザラッとしてるかも分かりませんけどご容赦ください。では上の方ちょっと登ります。あちらが石油コンビナートですね。燃えてますね。はい、今10時15分ですね。もうそろそろ来島海峡大橋を通過ということで外に出てまいりました。真っ暗ですね。チカチカ見えてるのが来島海峡大橋ですね。ここから面舵を切って通過します。橋はくぐるもんだということで楽しみます。それではこちらの来島海峡大橋、2便だとですね深夜になってしまいますので、見るのだったらやっぱり1便の方がおすすめですね。北九州新門司港発は最初の来島大橋までがかなり時間がありますので、あとの2つの橋はなかなか見ることができないかも分かりません。私もですねちゃんと目で来島大橋見るのこれが初めてかも分かりませんね。
早い時間ですのでギャラリーもこれだけいます。明石海峡大橋、瀬戸大橋、大島海峡大橋、3つともですね形がかなり違いますので、そういうとこも見どころかも分かりませんね。はい、それでは来島海峡大橋を通過しましたので寝たいと思います。明日は4時起きです。早いですね。ちなみに今は10時40分です。それでは皆さんおやすみなさい。はい、それではですね、夜も更けてきたので寝ようと思います。それではおやすみなさい。おはようございます。今4時30分ですね。朝ごはんが始まっているというので向かいます。朝食はですね、夕食の時に渡されたチケットで入ることができます。ちなみにみんな寝ていたので私だけ朝食を食べに来ました。無料朝食というだけあってかなりシンプルなんですけども、食パン、バターロール、あとゆで卵とサラダです。朝からそんなに食べないんで私はこれで十分ですけどね。それとオレンジジュースとコーヒーが置いてあります。ドリンクバーの方は使用ができないようでした。飲み物はですね、オレンジジュース、牛乳、コーヒー、紅茶などが置いてあります。朝食はこんな感じで至ってシンプル。ちょっとですね、昨晩の夕食食べ過ぎたみたいでお腹いっぱいでこんな感じです。ゆで卵の割り方ちょっと変わってますが、こちらは別府で教えてもらった割り方をしてます。別府で温泉卵を買うと割り方を教えてくれますよ。そしてマーガリンなんですけども、この給食で出てきそうなマーガリンチューブいいですね。ごちそうさまでしたということで、あと30分もすると下船の時間になりますので用意をしました。結構朝の4時からバタバタしますので、朝が強くないとちょっとしんどいかも分かりませんね。こちらはエントランスにあるキッズスペースになります。そして隣にはコインロッカーがあります。1便の船はですね、雑魚寝がかなりいっぱいありますので、雑魚寝を利用の方はこちらを使ってください。そしてゲームセンターに入っていきます。ゲームセンターはですね、スロット隠しとクレーンゲームなんかが置いてあります。はい、もう大阪南港到着間近です。ランプウェイが開きましたね。そのまますぐ突っ込んでいきます。あと10分ほどで接岸します。はい、放送かけられましたね。接岸間近です。はい、接岸しました。下船します。本日はご視聴の方ありがとうございました。もしですね、ちょっとでも面白いと思っていただけましたら、高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いします。大変励みになります。それではまた次の動画でお会いしましょう。はい、本日は一日ありがとうございました。